どうも、マサダイです。今日はですね、以前紹介した MG バンシーノルン、それを今回は作っていきたいと思います。作る前にですね、MG の、特徴、またちょっと軽く紹介したいなと思います。MG はですね、100分の1スケールで、HG と、パーツ量が全く違います。MG の方がパーツ量が細かいです。なので作る時間とかね、相当な集中力が必要です。それと、MG なんですけど、種類によってはね、ネジを使ったり、ビスっていうやつですね、ちっちゃいネジなんですけどね、それを、使ったりするので、プラ模様っていうかね、そのサイズに合った、プラスドライバー用意していただければなと思います。他にはですね、ユニコーンで例えましょう。ユニコーンガンダムだと、ユニコーンモードと、NTD デストロイモードがあるんですけど、HG だと別売りになっています。ユニコーンモードのユニコーンガンダム、デストロイモードの、ユニコーンガンダム、分かれてるんですけど、MG だと、その2つを1つで再現することができるんですね。なので、一つ売りとなっています。今回この作るバンシーノルンなんですけど、一般販売はされてません。インターネットでね、バンダイプレミアムっていうところで予約して僕は手に入れました。それでは早速バンシーノルン作っていきます。それでは早速 MG バンシーノルン作っていきたいと思います。ちょうど時間はですね、2時ですね。2時からスタートっていうような感じでお願いします。ピット完成、胴体部分だ。頭完成。右手、左手、完成。ドッキング。本体はできた。これからバックパック。本体、今この時間ですね、4時間半ぐらい経ってる。バックパック完成。あと武器だ。これ分かりますかね。ビームマグナムの弾です。なんと一個一個バラバラで、すごい。これでマガジンが完成します。ビームマグナムです。でもこれはバンシーノルンなので、まだオプションがありますね。
8時50分バンシーノルン完成。無事作り上げました。きつい。そしてちょっとしたことでパーツがボロッといったりするので非常に厄介です。7時間かけて、作りました。大変だね。もっと早く上がるかなと思ったんですけど、やっぱりそこは MG レベルが高かった。それではデストロイモード変形。デストロイモードにしようとしたんですけど、非常に複雑で、説明書を見ないと、もう説明書読んでも、すごい時間かかるので、すいません、このぐらいで勘弁してください。ビームマグナム結構気に入ってます。リロードできる的なね、マガジンが別なんですよね。そこがいいですよね。だから弾切れ再現みたいなのもできます。ただね、ほんとデストロイモード難しいね。変形するのに時間かかります。すいません。というわけで中途半端なバンシーですが、まあ、こういった感じですね。これが MG バンシーノルンです。こちらが HG のバンシーノルン、そしてこっちが MG。 やっぱり大きさ違いますね。皆さんもぜひ、ガンプラ MG シリーズチャレンジしてみてはどうでしょうか。非常に時間がかかります。気をつけてください。それじゃあまた会いましょう。バイバイ。